広島東洋カープ対横浜 DeNA。打順は1番に帰ります。バッター立岡。カープこの回1点を返しています。さあ1点を追いかけ、なおも逆転のチャンスを迎えています。さあ先ほど押し出しで点を奪い、なおもフルベース。さらに得点を重ねていくことはできるのでしょうか。ライトに持っていった。ワンバウンドヒットになった。サードランナーホームイン。そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。カープここで打席には中田が入ります。さあ得点圏にランナーを背負った場面です。さあここを抑えてインサイド打った。取った。二塁へ送球。これは際どかったがランナー背負ってさて小宮山さん、ここはどういうピッチングをすればいいでしょうか。こういうバッターはやはりインコースでいかに詰まらせるかですね。外を見せて内へが基本になりますね。なるほど、そうですか。引っ張った。ファーストが取る。これでスリーアウト。試合終了になります。広島東洋カープバッターボックスには坂本が入っています。さあアウトカウントが1つ増えましたが、得点圏には追加点となるランナーを置いています。点は取れる時にどんどん取る。初球打ち。この当たりはどうか。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは三塁まで進みました。カープ1点追加。この場面で打席には吉村が入ります。さあツーアウトながら追加点の欲しい場面。ここで点差を広げるとさらに相手チームにプレッシャーをかけられますからね。なるほど、そうですよね。ノーボールツーストライクです。左方向落ちた。ヒットになる。セカンドランナーホームイン。カープ打順は1番に帰ります。バッター大島。先ほどの打席はファーストゴロ、併殺打となってしまいました。ツーアウトランナーありません。さあ勝利まであとワンアウトとなりました。そうですね。最後きっちり締めてもらいたいですね。試合を制したの